あと聞くと、あと上手のギターも、はい、うっすらって言って、ブーン頭じゃあ、道の先にまだ見えないゴールがある。手を伸ばしてツルをしても追いつけない背中がある。さあここで一歩進まなきゃ帰る場所ない。今日も輝いて声合わせたら
どうなると思ったんですけど、無事、今日ここにいる皆様でお金でなんとか無事終えそうな気がしています。ありがとうございます。いろんな人の力を借りて、戻ってくれました。本当にありがとうございます。この居場所を守れるように、これからも、日々考えて頑張っていこうと思っております。皆さんよろしくお願いします。二部公演、一部では少し温存しようと思ったんですが、やはり生のライブの皆さんのエネルギーというのは凄まじいものがありまして、いつも煽られるように、エネルギーを全部放出させられる佐藤マンションでございました。やばい。HP2 ぐらいやってる。声出せない分、体も動かしてくれたり、そういうの見てると、やっぱライブっていいなと。ゴールドリリースツアーも無事終わりまして、皆さんに支えられて無事終わることができました。これからも未来に向かって明るい未来が待っていると思ってますので、頑張っていきたいと思います。どうもありがとうございます。